皆さんこんにちは、バンチャンネルです。いかがお過ごしでしょうか。今日はですね、タイトルにもある通り、ハンディカムかデジタルカメラかミラーレス一眼か皆さん迷われてると思います。ソニーのデジタルビデオカメラハンディカム、ソニー FDR-AX45 にガンズームマイクロフォンの ECM-GZ1M を取り付けて車内撮影しております。実際ね、僕が今このハンディカムを使ってですね、非常に撮影が楽なんですよね。実際その YouTube 活動をするにあたってですね、企画対象といたしましてはミラーレス一眼カメラの G8 を考えてるんですけど、どっちを選ぶべきかなと。撮影楽なのは間違いなくハンディカムなんですけど、じゃあなんであなた、私バンチャンネルは、ミラーレス一眼を選んでるのかっていうこともね、ちょっとおいおい話していきますので最後までお楽しみください。今実際にソニーのハンディカム使ってて、非常に思うのはですね、とにかく楽ですね。設定をですねほとんどする必要がないということなんで、録画ボタンを押すだけでですね、ほとんどの撮影はこれと足りてしまいます。設定をしなくてもですね、比較的そのオートで撮ってもこれぐらいの画質で撮れますね。であとね、ハンディカムのいいとこっていうのはですね、特にこのカメラがそうなんですけど、ソニーのね手ブレ補正機能っていうのが本当にね秀逸でございまして、揺れないんですよね。今手ブレ補正機能アクティブって言って、普通アクティブ2種類あるんですけど、それのアクティブ、いわゆる光学手ブレ補正の結構きつい手ブレ補正にしております。今車内結構揺れてるんですけど、多分ほとんど揺れがないと思います。であとは今ね、ガンマイクロフォンっていうのをつけてるんですよ。いわゆる外部マイクですね。普通は内蔵マイクでね録音するんですけど、集音するんですけど、今外部マイク取り付けております。このマイクがですね、このソニーのハンディカム専用に開発されたマイクでございまして、いわゆるその外部マイクつける時のコードがね必要ないんですよ。ストロボ臭にそのまま端子があって、端子がね接続部分があって、そこにスライド式にこうはめ込むと、その煩雑なその何て言うんですか、カメラにケーブルを差し込んだりするっていうね、手間が省けます。でこれはね、見た目にもそうですし、カメラがですねサイズ的にも扱いやすくなりますし、もちろん専用設計なんで外部機器とカメラの不具合も非常に少ないですね。で、もちろんねミラーレス一眼カメラでも端子接続できるマイクはあるんですけど、 GH5 とか GH5S だとですね、専用のマイクアダプターみたいなのがあってですね、マイクのコード接続せずにですねマイク接続できるんですよ、外部マイクは。ただね、でかいっていうのと、で高いですね。アダプター多分4万5万ぐらいすると思います。で非常に高いですね。プラスそれただのアダプターなんで、そこにさらに外部マイクをセットする必要があるとかね、結構いろいろ面倒くさいことがあるんで、そういうですね煩雑さをですね、実はこのそんなにこの外部マイク、ソニーストアでも9000円ぐらいで売ってますんで、そんなにお金をかけずにですね、比較的安価に楽にマイクを端子接続できるようになります。比較的金をかけずにもスマートに撮影できるのがハンディカムのいいところかなと思いますね。でこのカメラ自身も10万しない、ソニーストアで8万ちょっとなんで、ミラーレス一眼カメラ買うと、カメラ本体で7、8万して、さらにレンズで4、5万して、結局合計10万とか、20万弱のねお金をかけないとダメっていうこともありますんで、そのあたりもちょっとお金が安く済むかなという感じはいたしております。あんまりその設定が選べないというところっていうか、これ G8 での車内対面撮影とかとちょっと比べていただきたいんですけど、 G8 の方が画質的にはですねシャープに映ってると思います。ハンディカムは顔の輪郭とかがちょっとぼやけるっていうようなね、なんかそういうところがあるかなと思うんですよ。であとは基本的にハンディカムってレンズ交換できないんで、ミラーレス一眼とかね一眼レフだとレンズによってね明るさを変えたりとか背景をぼかしたりできるとかね、そういう楽しみというか、自分の追求してるその絵が撮れると思うんですよ。静止画にしても、動画にしても、自分の撮りたい、自分の追求したい動画、静止画をですね撮りやすいですね。ハンディカムはちょっとそういう部分でのこだわりが出しにくいっていうので、そういう意味でちょっとハンディカムは物足りないかなと感じますね。ただですね、今回はあくまでもその YouTube で公開する動画撮影でハンディカムがいいのか、ミラーレス一眼、もしくは一眼レフとかコンデジがいいのかっていうことで、画質とか云々よりも内容と、あとはどれだけその動画の鮮度があるかっていうことなんで、もう全然ハンディカムの方がいいかもしれないですね。今のところ僕の持ってる結論はそういうとこです。かといってですね、そのミラーレス一眼 G8 での撮影をやめるっていうわけじゃないんですよ。僕は基本的には
結構あの画質にこだわってる方なんで、やっぱレンズ交換式のカメラということでこれからも G8 を使うんですけど、今からね YouTube 活動を始めようという方がどっちのカメラを選ぼうかなというような、そういう方は断然ハンディカムの方がいいですね。これはあくまでも YouTube に限ってのことなんですけど、ハンディカムの方がいいと思います。